中札内というところにあります、中札内美術村という、森の中みたいなところを歩いております。こういうふうにところどころ作品があったりもするんですが、森の中に点々と小さな美術館がいくつもあるんですね。現代美術とかもしお詳しい方がいたら名前ぐらいは聞いたことあるような方の美術館もありますし、イラストレーターの方の作品館みたいなのもありますし、安西水丸さんとかご存知ないですかね。村上春樹の小説の想定をしているイラストレーターの方の作品館もありました。あと小泉純作さんで鎌倉の建長寺とか京都の建仁寺とかの天井の龍の絵描いた人ですね。あと東大寺の襖絵とかも描いた人なんですけど、その人の結構ちゃんとした美術館とかもあったり、でも美術とか全く興味ない人でも全然普通に歩いてて楽しいですよ。木のね舗装路がすごいいい感じで、空間のデザインがねすごい面白い。歩いてて全然飽きないです。そういうのも全然興味ないっていう方、レストラン美味しいですよ。美味しかったですよ。さっき食べましたけど、多分ね六花亭がプロデュースで入ってますね。だから外れないです。結構ちゃんとしてました。普通にデートスポットでもいいんちゃうかな、ここは。おっさんが一人で歩くのも全然いいと思います。レストランもねおしゃれな感じですけども、引きこもりでもギリ大丈夫でした。そんなキャッキャキャッキャしてなかったです。
襟裳岬です。森進一で有名な襟裳岬です。若い子知らないですよね。襟裳岬風がきついことで有名なんですって。でね、その風の館っていう本来はこうアザラシを観察するとこなんですけど、風速25メートルの部屋っていう、またね、ほんまにマイナス20度の部屋とかマイナス40度の部屋とか、北海道と手を変え品を変えいろいろ用意してきますが、やってきました。風速25メートルの部屋でビュンビュン風に吹かれてきた動画です。どうぞ。風速25メートルってバカにできませんね。ほぼね息できないです、風きつくて。あとなんかもう途中でこう自分が立ってるのか斜めってるのかもよく分かんないぐらいになってきましてね。ちょっとコメントもしんどいです。まあそんな感じでした。アザラシね見れるんですよ。双眼鏡があって、ちょっと感動しますよ。可愛いですよ、アザラシ。暑いし結構距離があるし、慣れてきたらコメントも雑になりますね。